はい、おはようございます。今日は9月の11日の土曜日です。こんな格好してますが、これからソロキャンプ行ってきます。北海道のね、キャンプでは初になるので、かなり気合を入れてますが、ハンモック泊とね、タープでなんとか過ごせればと思います。食事に関してはね、あまり気負わず行こうと思ってますんで、できるだけ楽しんでいきたいです。よし。椅子がない。来ましたよ。椅子がない。やっぱ椅子欲しいな。そば湯ごといきましょう。
テントがほぼね張り終わりました。今回ディリートアップ初めて 3.5 を使ってみたけどね、なかなか難しいですね。これも来週あたりは、次の時にはねステルス張りしてみます。で、中雨降るかもしれないので、ハンモックの中にね、ちょうどこうハンモックが中に入るようにしました。ハンモックはね、アマゾンのやつですね。毎度おなじみの、リコグリルに外の SD301 かな。で、ダイソーのグランドシートですが、やっぱりちょっとね弱いですね、強度が。あと染み込みやすそう。明日雨降った時に様子見ようと思います。で、ゴールゼロ、これはライトハウスライトハウスマイクロかなです。ペアポンズのエジソンランタンとね、服かけたりとかしてますが、なかなか難しいですね、レイアウトもね。これね、セリアで買った食器スタンドです。だいぶ綺麗なね、感じになってます。ちょっとね、前に草むらがあるんでね、ちょっと景色は閉鎖的かもしれませんが、これがハンモックに乗った時の前方です。空が綺麗で湖も眺めることができるいい場所っす。全く問題ないですね。はい、じゃあちょっと朱鞠内湖キャンプ場のね、移動中に薪を結構取ってきましたんで、これで今日は焚き火をしようと思います。多分問題ないでしょう。下に落ちてるのはね、あんまりないんですよね。こういうちっちゃいやつとかはありますけども、大きな焚き火はないんだね。まあちょっとしたもんあるけど、あまり使わないようにしましょう。これさ、柱が今こうなってる。真ん中まっすぐかこっちにならないと、それが一時かな。雨降ったらそれ止まっちゃうね。
あるやん。あ、こっちでもいい。どっちでもいいの。よし。いいんじゃない？
水は流れていくでしょうと。あと下に置くのをやめて、カバンをねザックを全部上に上げてます。で地面につけない、これは後でまたね動かしますが、ようにしとけばいいかなというところです。次ほぼこれで OK かな。まあ1日持つでしょう。
ね。
大量のもやしにパーソナルクッカーの台で蓋をする。寒いかい。う